昨日竹のラグ届きました。まだ開けておりませんが、今日試行カーという話をしていたんですが、竹のラグというのはですね、カーペット代わりですね、夏にひんやりさせたいということで、購入いたしました。ちょっと高かったです。それがですね、天気予報を見ると今日の夜深夜に2度とか、まで下がるそうです。これしばらく続くのかもしれないので、慌てて今これに変えると朝晩寒いっていうことになりそうなので、ちょっと様子を見ることにしました。なのでしばらくはここで立てかけておきます。はい、じゃんくん、もうちょっと日中はちょっと暑いんだよね、これがね、このカーペットがね、でもちょっと我慢してくれるかな。暑い時はニャンコベッドに入ればひんやりするからね。あと寒いのに竹だとそのニャンコたちお腹がひんやひんやになってしまうからね。しばらくね、ちょっとね、夜寒さもじゃないのがいいのに。あ、本が出てきたよ。ふいぷんちゃん出てきたよ。何日か後にはこれを敷き替えましょう。とね、おお、ポンちゃんピンとボケますね、あなたは。ああ、ボケるボケる。ポンちゃん、ポンちゃん、ポンはボケちゃった。Thank you.